はい、皆さんこんにちは。坂木敦でございます。3時をちょいと回りましたね。2月28日の火曜日、カレンダーをね3月に変えたんですよ。いやまだ28日でございます。行きましょうか。3月1日から中国への水際対策緩和政府発表ということで、これは昨日の19時45分に出た産経新聞の記事でございまして、ちょっと読みましょうか。短くもないな。政府は27日、新型コロナウイルスの流入を防ぐため、中国を対象に実施している水際対策を3月1日午前0時から緩和すると発表した。中国本土からの直行便、渡航者ら全員を対象にしたウイルス検査は、対象者を無作為に抽出するサンプル検査に切り替える。出国前72時間以内の陰性証明明示を義務付ける措置は今後も続けると。まあ中国にね、対してね、紙の出世なんていうの、陰性証明とかって、紙でも、もうスマホでもそうですけど、求めたところでそこに何の意味があるのかと思いますけどね。まあええけど、中国との直行便の到着空港を成田、羽田、関西、国際、中部、国際の4空港に限定している措置は撤廃し、増便も認めるということは、どこからでも連中は入ってくるということですね。サンプル検査は入国者の最大 20% 程度を対象とする。マカオからの直行便渡航者は現在出国前72時間以内の陰性証明書提示が必要だが、3回目のワクチン接種証明書でも入国を認めると。松野博一官房長官は27日の記者会見で、緩和の理由について入国者の陽性率が比較的低い水準で推移したと説明。また水際で確認された変異株が全て日本ですでに検出歴のあるオミクロン系統であることの知見が蓄積されたとも述べた。ウイルスのゲノム解析で未知の変異株が検出されておらず、緩和に問題はないと判断した。まあ、日本政府もですね、5月からですか、5類に変えるということでして、まあまあということですね。政府は中国での新型コロナ感染急拡大を受け、昨年12月30日から臨時的な措置として、中国への水際対策を強化した。岸田文雄首相は当時、中国国内の感染状況の把握が困難であることを対策強化の理由の一つに挙げていた。松野氏は27日、中国の感染状況について、重症化リスクの高い人への影響など引き続き注視が必要な状況だとし、緩和後も各国の水際対策も参考に柔軟に対応していくとかだった。これでこの記事は終わりです。まあもうね、どう言いましょうね、ええんちゃうのという感じですね。やっと元に戻れるんかなと。まあマスクはしてますけどね、やっと元に戻るかなということでですね、この3年間あまり見ることがなかったですね、インバウンドがですね再び日本にやってくるという情勢でございまして、私この毎日茅場町の駅を降りてですね、この事務所まで来るんですけども、この事務所は茅場町と水天宮ですね、半蔵門線の水天宮の間にあるんですね。で、茅場町の駅の周辺にはですね、ビジネスホテルがいっぱいあるんですよ。で、そこに泊まってるですね、まあ、インバウンドの方々がですね、ガラガラ、泊まるべくか、出かけるのか知りませんけど、ガラガラとですね、スーツケースを引っ張っていく人たちが増えました。やたらと増えましたね。これが、元のですね、4年前の、状況に戻るんですね、きっと。中国からまた、ですね、ガラガラ族がいっぱいやってくると。まあまあね、もうしゃあないですよね、それはね。私なんかそこには全く関係ない仕事をしてまして。どっちか言うとですね、あちこち混むんでね、嫌やん、それ、と思うんですけど。
まあしゃあないですわね、これもね、日本経済に少しは貢献するわけですから、彼らもですね。で、ですね、私の関係で言いますとですね、日本の不動産をまた連中は買いに来ると。今まではですね、このスマホでこうやってこう見せて、はい買います3億円とか言ってお金を送ってきた状態だと。それが実際今度は見に来るということもありえますね。まあほぼ元に戻るということですからね。ですでにですね、お隣さんからはですね、いっぱい来てますよ。いっぱい来てますね、結構ね。先月は56万人とかで来てましたね。また年間700万のペースに戻るのはほぼ確実でして、下手したら1000万になるかもしれません。なんと言いましょうね。ノージャパン運動もですね、いつの間にか消えてしまいましたんで、いや別に、まあいいんですけど、そんな別に。まあまた起こるかもわかりませんけどね、それはね。で寂しいのはですね、ヨーロッパからのインバウンドがですね、以前に比べたら多分少なくなるだろうなと思うところですね。なぜかと言いますと、ロシア上空を飛べないんですね、今飛行機が。そうすると日本とヨーロッパってやっぱり遠いんですよ、地球の裏側になって。で、アンカレジ経由とかそういうふうになるんですね。あるいは南回りということになります。アラブ経由となりますと、もう飛行時間が倍以上かかるんですね。もうロシアがですね、プーチンがあれを始めてくれたおかげでですね、ヨーロッパとの行き来はものすごく困難になってる。まあそれでもね、来る人は来てるんですよ。まあ日本という国がですね、それだけこうですね、こう観光旅行の先としてはですね、人気が高いということでしょうね。しかもこの間にですね、円高が進みました。円安が進みます。ですね、ヨーロッパ人にとってはとってもとってもですね、日本という国が魅力的です。まあなんといっても安全でしょう。安全な上に物が安い、しかもですね、ホスピタリティがあるというわけですね。去年の秋にですね、我が家にもですね、ヨーロッパからの客人が来ましてですね、もうね、感激しまくってましたよ、ほんまに。もうこんなにね、消費者のためにこう至れり尽くせりになってる国は他にないというふうに言うてました。まあまあ話を聞くとそんな感じはしますね。だいたいこう商品、小さな商品一つ200円100円で買えるような商品でもですね、消費者のためにいろんなことが工夫されていると。ね、しかも物が美味しいと。感激をしてました。だからああいう人たちにもっともっと来てほしいと私は思うんですけどね。まあね、中国からもお隣さんからもまあ来てもええやんと思いますけど、ちゃんと分かってくれる人たちに来てほしいですね。ただこのですね、明日から3月1日からの緩和でですね、日本国中にですね、北京語を喋る人たちがダーッと増えるということはほぼ間違いなさそうです。ただですね、今の中国って以前ほど景気は良くないんですよ。景気は良くないんでですね、どうでしょうね。まあでも、まあ景気良くなくても景気いい人はいいですからね。今の日本も景気良くないでしょ。景気良くないんですけど、いい人はいいんですよ。少なくとも私の周りで困ってる人なんか一人もいませんからね。職を失ってあたふたしてる人も一人もいませんからね。どっちかというと税金のですね、税金対策で頭を悩ましてる人は何人かいますけども、まあ言うてみりゃね、ちょっと悪くないんですよ、この状態って。ただ世間的には悪いということになってるだけの話であって、イオンもね、パートの時給を 7% 引き上げるっていう、なんかもう何それっていう感じですよね。そんなんしてええのっていう感じですけど、大体私近所のイオンに毎日通るんですけども、人多すぎるんですよ、従業員が。でみんなペチャペチャ喋ってるんですよ、おばはん同士で。あれまあ仕事の話をしてるのかもしれませんけども、ちょっと人多すぎるんじゃんかなと。 7% も時給を上げたらね、また何て言いますか、利益率が圧迫されるわけでしょう。まあ別に私が気にすることではないですけどね。はい。ということでございましてですね、また明日からですね、明日からというか、まあいきなりではないでしょうけども、コロナ以前の状態に一つ戻るということがですね、見えてきました。またこのあたりにですね、ガラガラ弾く人たちがいっぱい出てくると。
まあ、きっとそれを待っていたですね、業界もあるんでですね、まあ、ホット無料をなぜ下ろしているかもしれませんね。はい、この産経新聞ですね、貼っておきますんで、確認されたい方は見てください。はい、皆さんどうもありがとうございます。